最後に、私から皆様にメッセージを送りたいと思います。人は歩みを止めたときに、そして挑戦を諦めたときに年老いていくのだと思います。この道を行けばどうなるものか、危ぶむ中で危ぶむ道はなし、踏み出せばその一足が道となり、その一足が道となる。迷わず行けよ、行けばわかるさ。ありがとう。最後に、世界が平和でありますように。